2001年宇宙の旅に関する進捗情報がありましたので、いくつかねサプライズ来ましたね。2001年宇宙の旅のドキュメンタリー番組がテレビで放送されるそうなので、まあ、その告知だけねお手伝いさせていただきたいなと思います。明日なんですけど、5月12日火曜日の午後9時から21時ですね、21時からの1時間番組として NHK の BS プレミアムでアナザーストーリーズ運命の分岐点という番組があるんですが、そこで2001年宇宙の旅についてドキュメンタリーをね特集してくれるそうですね。おそらくねすでにね予告編映像みたいな CM がねオンエアされてると思うんですよ。ホームページをね覗いてみたんですけど、なんとね2001年宇宙の旅のボーマン船長ことキア・ドゥリアさんがね乗ってましたね。キア・ドゥリアさん、映画のね撮影当時は31歳ぐらいなんですよ。なのでね現在80歳を超えてらっしゃるんですけど、インタビューに答えている様子が掲載されてらっしゃいましたね。とにかくこういうドキュメンタリー番組の国内でのオンエアっていうのは本当久しぶりなので、もう絶対録画しながらねリアルタイムでもね楽しみながらね見たいなと思いますね。あとフィギュア関係で先日リリース情報まとめましたけど、いくつかね案の定漏れがあったんで追加で述べておきます。まずね2001年宇宙の旅のプラモデルキットでおなじみのねメビウスさんなんですけど、すでにねムーンバスとオリオン号とディスカバリー号、スペースポット、そして昨年ハル Q1000をね合計5種類をね発売されているんですけど、次はなんとねディスカバリー号の小型バージョンのプラモデルを計画しているそうですね。以前発売したディスカバリー号っていうのは1メートルを超えるようなねビッグサイズだったんですけど、今度はね350分の1スケール、センチメートルでいうと40センチから45センチくらいのねサイズ感のものを発売してくれるそうです。なので前回のプラモデルからすると半分くらいのサイズってことですね。組み立てされてない塗装されていない状態の商品ですけども、発売は2020年の秋以降、お値段はね5、6000円を想定しているそうです。次にねこれも2020年年内を発売予定にしているみたいなんですけども、同じくメビウスさんから8分の1スケールの2001年宇宙の旅の宇宙服ですね、宇宙飛行士のプラモデルキットをね発売する予定だということです。この8分の1っていうのがなんかっていうとですね、すでに発売済みのエヴァポッド、スペースポッドのねプラモデルキットと同様のねサイズ感なんですよ。となると気になるのはね、そのスペースポッドにねもしかしたら乗車させることが可能なね宇宙飛行士をね発売してくれるんじゃないかっていうのがね、とても楽しみですね。こちらもねお値段はね多分ね5、6000円になるんじゃないかっていう情報が出てました。そしてもう一つ、同じメビウスさんからついに来ました、2001年宇宙の旅のアリエス号のプラモデルキットを発売してくれる模様です。サイズ感はこれねわからないんですけども、どうやら2021年のね前半にね発売を予定しているそうで、想定される価格がね2万円前後みたいですね。まあ結構いいお値段するんですけど、ただこのお値段から想像するにですよ、このお値段の価格帯で発売されたのは8分の1スケールのスペースポットなんですよ。あれってめちゃくちゃ大きくて、もうほんと人間のね大人の顔よりもうんとでかい大きさのプラモデルだったんですけど、それと同じ価格帯のアリエス号を発売してくれるっていうことはですよ、なかなか大きいねアリエス号が出るんじゃないかなっていうのは僕はね楽しみにしてますね。ただアリエス号っていうのは他の宇宙船とかに比べるとパーツがめちゃくちゃ繊細なんですよね。小さなねブースターみたいなものがたくさんついていたりとか、大きなね丸い胴体に対して繊細なサスペンション付きのね足とかね、そのあたりでもしかしたら細かいね造形が必要とされるっていうことで、そういう意味でお値段が張るんじゃないかっていうことも考えられますけども、にしてもね比較的大きなねアリエス号のプラモデルが発売されるんじゃないかなっていうふうに僕は期待してますね。これめちゃくちゃ楽しみですね。私個人的にアリエス号のね完成品のプラモデルって持ってるんですけど、ぶっちゃけめちゃくちゃかっこいいんですよ。ディスカバリー号とかムーンバスとかもかっこいいんですけど、アリエス号でなんだかね貝殻の寄せ集めみたいな妙なね気持ち悪さがあったりするんですよね。で2001年宇宙の旅の宇宙船とか、まあ、全般的なねデザインっていうのはいろんな映画だとか漫画だとかアニメだとかっていうものに影響を与えてるってよく言われてますけども、多分ねその中でもねアリエス号の影響ってすごくねでかいんじゃないかなと思うんですよね。やっぱディスカバリー号とかスペースポッドに目が行きがちなんですけど、アリエス号の形を改めて見てほしいんですよね。いろんな作品のいろんなねメカものにねすごく似てるんですよ。これ原点と言っても過言じゃない。まあもっと前にももちろんねいろんな SF 映画ありましたけど、にしてもねこの完成アリエス号が与えた影響っていうのはね計り知れないんじゃないかなって僕は個人的に思ってますね。まあ、とにかくね楽しみにプラモデルキット待ちたいなと思います。まあ、今回ねそんなとこだと思いますね。他にもね言い忘れたことがあったような気もするんですけども、ありがとうございました。